こんにちは、桜本太です。今日も大阪球場ですが、昨日の西武戦、なんと素晴らしい試合でした。そして、4対3で、サヨナラ勝ちしたんですが、友ヶ島へは和歌山市加太港から観光船友ヶ島丸でわずか25分。南海電鉄と南海電鉄グループがお送りしたゴーゴーホークスを終わります。